世界中の美術館で愛される絵がある。クロード・モネの絵だ。けれど描いた本人は長く報われないまま歩き続けた。今日は光に取りつかれた男の人生を追っていく。それでは前半をどうぞ。まだ朝の冷たさが残る川辺に一人の男が立っている。水面には薄い霧が漂い、空の色がゆっくり揺れていく。男は景色を見ているようで光そのものを追っていた。後に世界的な画家と呼ばれるクロード・モネ。この頃は名声とは無縁の静かな青年に過ぎない。裕福な家に生まれたわけでもない。誰もが天才と認める少年でもなかった。ただ景色を見る時間だけが異様に長かった。多くの人が通り過ぎる場所で一人足を止めてしまう。その癖は海の近くで過ごした少年時代から続いていた。故郷の空は毎日のように表情を変えていく。晴れた朝と曇った夕方では海の色すら別物になる。少年のモネはその変化を飽きることなく眺め続けた。周囲から見れば少し変わった子供に映っただろう。学校の勉強より絵を描く方がずっと魅力的だった。教科書より余白の方が呼びかけてくる。先生に注意されても手は止まらない。紙の上には友人や教師の顔が次々と浮かび上がる。やがて似顔絵は街でも知られるようになり、面白おかしく描かれたその絵は評判を呼んだ。少年にしては珍しく自分の絵で金を得ることもあった。順調に見える成功の裏で本人の心は満たされていない。人の顔を描いてもどこか違う。本当に描きたいものが別にある気がしていた。その正体をまだ言葉にできずにいた。そんな時、人生を変える出会いが訪れる。18歳の頃だ。風景画家のウジェーヌ・ブーダン。彼は若いモネを海辺へ連れ出したと伝わる。室内ではなく本物の景色を見ろと促した。空は高く、潮風が絶えず吹き抜けていく。雲の影が海面をゆっくり移動し、波は同じ形を保つことなく崩れていく。その景色を前にモネは深い衝撃を受けた。景色そのものが生き物のように動いて見えた。絵の中へ空気を閉じ込めたいと思った。風の匂いまで描ける気がしたのかもしれない。後年、モネはこう語っている。私の目を開いてくれたのはブーダンだった。その出会いが人生の向きを静かに変えていく。しかし、夢だけで生きられるほど世界は優しくない。家族は画家になることに強く反対した。成功の保証などどこにもない。それでもモネの心は揺れない。景色を描きたいという思いがすでに彼を支配していた。やがて故郷を離れる決意を固める。見たことのない光を求めて新しい街へ向かった。朝には朝の色があり、夕方には夕方の色がある。モネは歩きながら景色を見続けた。人より長く立ち止まる癖は変わらない。雨上がりの石畳に映る光を追い、川に揺れる反射を飽きることなく見つめ、季節ごとに変わる空の気配に敏感であり続けた。周囲には理解しがたい姿に映っただろう。けれど本人にとっては欠かせない時間だった。光は同じ形で二度と現れない。雲が動けば世界の色まで変わってしまう。その一瞬を残したいという思いが日に日に強くなる。やがて作品を発表する機会も増えていくが、結果は思うようにいかない。作品の前を通り過ぎる人の方が多い。若い画家にとっては厳しい現実だった。努力が報われない時間は長く続く。それでも筆を置くことはなかった。
失敗しても翌日には外へ出て、また景色を見て、また描き始める。普通なら諦めてもおかしくない。けれどモネは普通という枠から少し外れていた。気になる景色があると何度でも通い、同じ場所を繰り返し見続け、光の変化を待ちながら長時間立ち尽くす。周囲から見れば奇妙な姿。しかし本人は真剣そのもの。光が変われば世界そのものが変わる。その執着は静かに深まっていく。景色を見るのではなく光を追うようになり、空を見上げる時間はさらに長くなり、水面の反射にも異常なほど心を奪われた。夕暮れの川辺で立ち尽くし、朝焼けの空を見上げ続け、誰かと話すより景色を見る方が心地よかった。そんな日々の積み重ねが作品を変えていく。世間はまだその価値に気づかない。美術界も彼を歓迎していない。それでもモネの中では確かな変化が起きていた。他人の評価より光の方が大切になり、認められることより描くことを選ぶようになった。その姿は職人というより探求者に近い。答えのない問いを追い続ける研究者のようでもあった。同じ景色を何度も描く。天候待ちで何時間も動かない。なぜ光はこれほど美しいのか。なぜ同じ景色が毎日違って見えるのか。その問いが彼を前へ進ませていく。そして運命を変える仲間たちとの出会いが近づいていた。世界はまだこの静かな青年の存在を知らない。けれど大きな変化はすぐそこまで迫っていた。光に対する思いが相当強いことがわかります。そしてその思いがやがてどうなるのか。後半では世界を揺らす光への挑戦が始まる。パリには同じように居場所を探す若い画家たちが集まっていた。狭い部屋に絵の具の匂いがこもり、安いパンを分け合う夜が続く。その輪の中にルノワールやシスレー、バジールの姿もあった。まだ誰も名を知らない無名の仲間たち。彼らは古い絵画の決まりにどこか息苦しさを感じていた。歴史や神話の大きな物語ばかりが称えられる時代。けれど彼らの目は今この瞬間の光に向いていた。街角の空気、カフェのざわめき、窓から差し込む細い光の筋。そうした今ここを描きたいという思いが静かに共有されていく。しかし美術界の門は固く閉ざされたまま。国の展覧会、サロンに認められなければ画家として生きることすら難しい。モネたちの絵は何度も拒まれた。展示室の前で彼らの絵だけが静かに取り残されていた。筆の跡が荒い。仕上がっていない。こんなものは絵ではない。そんな言葉が突き刺さる。それでも彼らは描くことをやめなかった。寒い部屋で震えながらキャンバスに向かい、金が尽きれば絵の具を買うか食事をとるかで迷う。それでも翌朝には外へ出て光を追いかけた。モネの中である考えがはっきりしていく。自分が描きたいのは景色そのものではない。景色を見たその瞬間の感触だと気づき始める。輪郭よりも揺れる空気、正確さよりも胸に残る一瞬の印象。そんな中で時代そのものが大きく揺れ始める。不仏戦争の影が広がり、街の空気もざわついていく。モネは混乱を避けるようにロンドンへ渡る道を選んだ。霧に包まれたロンドンの街。建物の輪郭はぼやけ、足元をも空気の中に溶けていく。はっきり見えないのになぜか存在だけは強く感じられる。
曖昧な世界の中でモネの心だけが妙に静かだった。光が全てを隠し、同時に浮かび上がらせる。この体験は彼の絵をさらに変えていく。形を描くのではなく、光の揺らぎそのものを追うようになっていく。やがて戦争が終わり、モネは再びフランスの地を踏む。戻った彼の中には以前とは違う確信があった。見たものをそのまま描く必要はない。自分が受け取った印象をそのままキャンバスに叩きつければいい。ある朝、港の景色を前にモネは筆を取る。水面には薄い霧がかかり、太陽がぼんやりと浮かんでいる。船の輪郭は溶けかけ、空と海の境目も曖昧なまま。モネはその揺らぎを一気に描き留めていく。完成した一枚に彼は高題をつけた。印象、日の出。それは景色の説明ではなく、自分の感覚そのものを名にした作品だった。この絵を見た批評家の一人が皮肉を込めて言う。これは絵ではない。ただの印象に過ぎない。その言葉がやがて印象派という名前に変わっていく。本来は嘲笑から生まれた呼び名。けれどモネたちはその名を受け入れた。むしろ自分たちの在り方を言い当てた言葉として引き寄せていく。古い価値観と新しい感覚がぶつかり合う時代。モネはその最前線に立つことになった。やがて彼はパリの喧騒から離れ、ジベルニーという場所に腰を落ち着ける。そこに家を構え、庭を作り、池を掘り、橋を架ける。池の水面には空と雲と季節がゆっくり沈んでいった。睡蓮が浮かび、光が揺れ、風が通り抜ける。モネはその池に何度も何度も通い続けた。同じ場所、同じ池、同じ睡蓮。けれど同じ光は一度も訪れない。朝の睡蓮、昼の睡蓮、夕暮れの睡蓮。晴れの日、曇りの日、雨上がりの日。モネはその一つ一つを別の世界として見ていた。キャンバスは増え続け、睡蓮の絵は連作となって積み重なっていく。年齢を重ねるにつれ、モネの目は弱っていく。白内障に悩まされ、世界はぼやけ、色も濁り始める。それでも彼は絵をやめなかった。見えにくくなった世界の中でなお光を探し続ける。輪郭はさらに曖昧になり、形は溶け、色だけが画面に残っていく。それでもそこには確かに光の気配が宿っていた。晩年、モネは巨大な睡蓮の連作に取り組む。見る者を包み込むような大きな絵。水面だけが広がり、上下の感覚さえ失われていく。どこまでが空で、どこからが水なのか。境界は消え、ただ光だけが漂っている。それは長い時間をかけて光を追い続けた男の一つの答えだったのかもしれない。モネがこの世を去った時、彼の人生は決して順風満帆とは言えなかった。貧しさや批判にさらされ、迷い、悩み、それでも描き続けた年月があった。けれど今、世界中の美術館で人々は彼の絵の前に立ち、静かに足を止める。そこに描かれているのはただの風景ではない。ある一人の人間が一瞬の光にかけ続けた時間そのものだった。モネは景色ではなく生きている光を描こうとした。そして最後までその光を見つめ続けた。同じ景色は二度と現れない。だから彼は描き続けたのだろう。それではまた次回の主役でお会いしましょう。